こんにちは、加藤です。今日はデッサンの4つの要素の3回目になります。1回目は形について、2回目は明暗について、そして今日は材質についてのお話を進めていきます。皆さん材質、デッサンをするときに材質っていうのをどんな風に捉えていますでしょうか？私は2つに分けて考えています。1つ目はその質感、ザラザラしているとか、ツルツルピカピカしているとか、目で見た時の、手で触った時の視覚的、触覚的な感じってありますよね。どんな感じがする材質感なのかっていうことがまず1つ目。そしてもう1つ目は物の持っている色です。色っていうのは例えば赤いリンゴとか黄色いレモンっていう風にそのものがもともと持っている固有色っていうのあると思うんですけれども、それだけではなくて例えば、白い布の上に真っ赤なリンゴを置いた時に白い布に赤い色がうっすらと反射して見えたり、赤いポットの下に白い布が引いてあったりすると白い布が赤いポットに反射していたり、そんな風に他のもの、近くにあるものがそのものに反映している、反映色とここでは言いますけれども、そう言って色が決まっている場合もあります。整理しますと、固有色、それから反映色。物の色っていうのはそのものの持っている色と周りの影響を受けてそうやって見える、現象として見える色ですね。その2種類があります。デッサンをしていく上で今回は材質がテーマなんですけれども、材質表現するときに例えば鉛筆とか木炭っていう白黒の画材を使ってその質感を表現しようと思ったときに、もともと持っている固有色、例えば赤色っていうのは思ったよりも結構濃い色に、白黒に置き換えたときにですね、濃い色にトーンの暗い色に置き換えることができると思います。そんな風に固有色とか反映色をデッサン、白黒で描くときには反映させてというか、そのことも気にしながら材質感を表現していきます。いくつかね、例を挙げたいと思います。最近質問が多いんですけれども、例えば金属とか木、材木みたいな、そういった材質感の描き分けがうまくできません。中には手は描けるけど爪のピカッと光ってるこの爪の質感がうまく出せませんなんていう声もありましたが、そういったものを表現するときに、じゃあどんな風に考えたら捉えていったらいいのかっていう話をちょっとしたいと思います。皆さんはどうやったら質感が表現できると考えてますか？結果的に鉛筆の筆圧を上げるとか下げるとかっていうことにもつながってくるんですけれども、実は一番大事なのはその作者が質感をちゃんと感じ取っているかどうか。インプットされないことにはアウトプットってできないんですね。で、そのどう感じ取るのかっていうところに焦点を絞っていきましょう。材質感を描き分ける、表現し分けるっていう目標があるんであれば、それを感じ分けるセンサーを磨きましょう。一つやり方を、例を挙げます。私、玉美の油絵科出身なんですが、日本画科っていう教室があります。違う棟だったんですけれども、で、学年上がっていくと板の間から畳の部屋に変わるんですが、ドアを開けるとですね、中から謎の呪文が聞こえてきます。ふわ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 とかね、ほわほわほわとかね、ペラペラペラとか、どこだここはっていうね、新興宗教の何か洗脳する部屋かみたいな感じなんですけれども、擬音にして口ずさみながら、例えば花びらの薄さを表現しようとしているとか、ふわっとした綿みたいなものの柔らかさを表現しようとしているとか、それぞれテーマというか書かれている作品別だと思うんですけれども、材質感を表現するのに私ね、この擬音で表現するっていうのを一つ提案します。例えば自分が描いていて、もっとこんな感じが出したいけど出せない。ザラザラしているとか、薄い感じとか、本当にふわふわふわっとしているとか、なんとか擬音に置き換えてみましょう。で、擬音に置き換えて呪文を唱えながら手を動かしてみてはいかがでしょうか。この感じ分けるっていうのの、いくつかの例なんですけれども、例えば、金属。ピカッと光ってるステンレスとか磨き上げられた金属表面に反射している、映り込んでいる、そういったなんかパキッとしたギラッとしたような世界描くときに、私はそのギラッとした感じを出すためにその感じをまずインプットっていうかね、エスキースの時にどうやってかしてその感じを受け取ろうとします。
それがエスキースの、私にとってのエスキースの役割なんですけれども、すごく柔らかい感じとか、黒くて重い感じとか、明るくて軽い感じとか、そんな風にどんな感じがするのかっていうのを自分のその感性というかセンサーにしっかりと刻み込もうとエスキースをします。で、その時に呪文を唱える。頭の中でですけどね、生徒さんの前だと恥ずかしいので、頭の中でふわふわふわとかね、呪文を唱えながら、その質感を感じ取って、それに合わせて鉛筆の先、もしくはコンテの先、木炭の先を動かします。で、もう一つポイント。動かすスピードに気をつけてください。例えば私、ブロックとかレンガみたいな、ちょうど石がガタガタした表面みたいな、そういったデコボコしたものを描くときには、鉛筆の先も筆圧を上げるんですけれども、ランダムに一定のリズムにならないように、均一なタッチにならないように、あっち行ったりこっち行ったりっていうような手の動かし方を感じ取った、その感じたように筆先を動かすように気をつけます。もちろん同じように綿みたいな、ランダムに絡み合ったような、フェルトのようなものもそうなんですけれども、あまり向きが揃っちゃうとらしさ出ないんですね。逆に向きが揃った方がいいものもあります。工業製品なんかで、例えば軍手の網の目が揃ってた方がそのらしさが出るとか、いろいろとそのものの材質感を感じ取りながら鉛筆を動かす向きだったり筆圧だったりスピード感を変えていきます。で、このスピード感を変えるとか筆圧変えるっていうのは、それが目的ではないんですね。何を書くときにはこうしなくてはいけないっていう方法論で捉えるんではなくて、まず皆さんはそのインプットする感じ、どんな感じがするのかっていうところに集中してもらいたいと思います。結果として、だから強い筆圧でギュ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 ッと変えていくとか、ビシュッと書くとか、擬音に置き換えながらシュッと書くとかね。結構絵を描いてる時の人の頭の中って擬音だらけだったりするんですけれども、そんな風に感じ取ったスピード感と筆圧で鉛筆で紙もしくはキャンバスの上にタッチを置き直していくと、そんな感じで進めてみてはいかがでしょうか。で、いくつかね参考にというか作品持ってきたのでお見せしながらお話していきたいと思います。例えばこれかぼちゃ、それぞれ YouTube でこれ書いてるところ上げてますので、そのリンクもねどこ貼っておきますんで見てください。これかぼちゃ書くときのこのガタガタデコボコしているところ、ここを書くときのこの筆の動かし方というか鉛筆の動かし方、ゴツゴツしたものを書くときに参考にしてください。リンク貼っておきます。これは、有色下地、色のついたグレーの紙に書いているんですが、ガラスです。ガラスのコップに水を入れた、そういったモチーフを書いています。どのくらいの筆圧でどのくらいのスピードで書いているのかは、実際に動画の映像を見てもらった方が具体的にイメージしやすいと思うので、あと解説、私喋りながら書いていますから、どんな時にどんなつもりでそこをそんな風に描いているのかっていうのを参考にしてもらいたいと思います。これ結構ね、質問多いんですけれども、金属、生徒さんにもよくね、この金属の質感ってね、書き分けられるといいですよって言って課題として出すんですが、わかりますか？これはね、やっぱり書いてる時のスピード感、タッチをどのくらいのスピードで動かしているのか、ふわふわっとゆっくり動かしているところもあれば、シュッと動かしているところもあるっていう、その強弱を感じ取り分けて、書き分けているっていうのが分かる動画になっていると思いますので、意識的にそのスピード感に着目して見てみてください。他に、これも面白いですね。これ、スプーン、カレー食べる用みたいな、ちょっと大きなスプーンなんですけれども、これはね、結構コントラストの強いっていうのが特徴的な、特に手前のエッジ、この辺かな。この辺を描く時のその筆圧の強さとギュッと決めていく、際を決めていく感じは金属表現する時の、具体的な手法ですね。参考になるかと思います。リンゴもよくね、例として出されるんですけれども、こういったリンゴを描く時に固有色と陰影、つまり光が当たって影になるっていう、今影を描いているのか、それともリンゴの表面にできている筋みたいな模様を描いているのかっていうのを頭の中でしっかり区別していかないと、陰影と固有色、模様、もしくは反映色、反射してる、反射光ちょっと入ってますけど、そういったのがね、ちぐはぐになっちゃうんですね。これはね、2回リンゴの動画を上げています。1年くらい前に上げた最初のリンゴの動画と、もう半年くらい経ってから変な形のリンゴを描くっていう、そういったタイトルで、
リベンジですね。2回目のリンゴ。どちらも20分から30分程度、実際にかかった時間そのまま早送りしないで上げていますので、ぜひご覧ください。どのように考えてその時そのことをやっているのか、そして筆圧スピード、参考になるかと思います。では今日の動画は以上になります。これでデッサンを形作る要素4つの中の3つまでご説明しました。次は4つ目、空間についてお話ししていきたいと思います。次の動画を楽しみにしていてください。ウニアトリエではレクチャー動画、デッサンに役立つ解説動画っていうのを毎日配信しています。今回の動画を見て質感表現、具体的にはどんな風にしたらいいんだろうってお思いの方は、レクチャー動画を再生リストにまとめてあります。そちらをご覧ください。もし今回の動画が参考になりましたら、チャンネル登録、いいねボタンをポチッと押してもらえると嬉しいです。それでは今日の動画は以上になります。また次の動画でお会いしましょう。さよなら。